式屋から来ました、会計のですね、親川義和と申します。よろしくお願いします。審査員の皆さん、午前中から審査お疲れ様です。このプレゼンテーションの最後ですので、ぜひよく聞いてもらいたいと思います。私どもが提案するのは、ヤンナ復活名付けプロジェクトといってですね、野号を復活させようというプロジェクトです。まずは南城市知念式屋のですね、場所ですけれども、知念半島のですね、百名の隣、先ほど発表しました百名の隣の場所になります。川があってですね、式屋川と川がありまして、また海があって、畑もたくさんあるという、自然豊かな場所になっております。式屋区の概要はですね、登録世帯数は266件、でも世帯はですね、217件ぐらいになっています。地域の産業貢献としてですね、港の方に水産加工場がありますし、JA の自然支店の集会場があります。農業と漁業両方やっているという、ね、半農半漁の島であります。あとスポーツのレジャー施設がありまして、皆さんも行ったことはあるかなと思いますけれども、式屋安らぎパークといってですね、キャンプのする場所があったりして、観光客が来たりですね、私の知り合いもですね、遊びに来たときは、式屋の浜とかですね、ミーバー連れてったときもですね、ゆっくり楽しんでいただけるところになっています。産業としてはビニールハウス、クレソン、水がたくさんありますので、クレソンができる場所になっています。昔はですね、稲がたくさん生えてたんですけれども、その畑も畑になっていったりしています。地域の産業して、もずくも式屋の漁港からもですね、いっぱい取れて出荷しているところで、地域の拠点として、今、公民館でやっています。ここからでもですね、久高島が見えるような、とても風光明媚なところに公民館があってます。で、皆さんも一度来ていただけたらなと思います。で、先ほどから発表ありましたように、やっぱり文化が地域に根ざしてですね、6月のお祭りと6月貸し地域というですね、綱引きが大きくやってます。実は僕も、皆さんもこれからですね、中学、高校卒業されて、東京とか他のところの学校行ったりすると思いますけれども、僕も実は東京に行きまして、浅草の方でですね、三社祭りってことですかね、おみこし、東京のおみこし、そういうのを担いだりしましたけれども、やっぱりね、綱引きとですね、すごく似ている部分があるんですよ。ですから文化はすごく大事だなと思ってます。また、式屋では某日がありまして、七の中の君というですね、式屋独自の某日があります。また、富士会の部もありますけれどもね、最近ではグランドゴルフなんかもやってたりしますし、神事としてはですね、海の神事で浜永仏というですね、牛を一頭潰して集落で分けるという行事も行ってたりします。さて、ヤンナ復活名付けプロジェクトと題してますけれども、ヤンナって分かりますか、皆さん。野号、わからない。この辺がちょっと今微妙なところですね。おじさんたちが作ったパワーポイントなんで難しい字とかいろいろ書いてますけれども、式屋にはですね、同じ名前の人が後で説明しますけれども、いっぱいいるんですよ。ですから親川さんという区長も親川さん、会計も親川さんなんですね。でそういうのでちょっと野号は今まであったやつを使ってみようと。でこのプロジェクトには3つのものがあります。まずは皆さんと同じような中学生とかですねに、野号を調べてもらうということと、それを地図にするということと、祭りでこれを発表するということを考えています。皆さん、これ知ってますかね。実はですね、南城市は沖縄県の中でもですね、3世代同居率の高いところです。皆さん、おじいちゃんおばあちゃんと一緒に住んでるという方います？いないか。やっぱり多いですね。で、2000年にはですね、こちらのグラフ見たら分かると思いますけども、右のピンクのところが沖縄県全体で、7.2% の家が、3世代同居ということですね。だけど南城市は 12.7% ですよ。ただですね、2010年まで下がっているというのが、今のところです。だから、何ですかね、家族がですね、分かれていて、小世帯になっていっていることがあります。で、右のやつがですね、南城市の4つの地区で、
考えている4つの地区での比率です。一番高いのがやっぱり知念、玉城の方で 9.5、9.6 ぐらいですね。でちょっと差し引きの方が低いですけれども、やっぱり同居率が高いというのが南城市の特徴であります。で南城市もそういう同居率を増やしていこうということを考えています。事業の目的でですね、今、皆さんも分からなかったっていうやわらな家の名前ですね、これは家に名前がついてるんですよ、名とかですね、中町にとかですね、分からんか、そういう家に名前がついてるということです。同性が多いので、やっぱりそういう家に名前がついてるんですね、つけないとなかなかどこの子供か、どこのおじさんか分からないということです。で、住宅地で同性を調べてみますとね、赤い点の部分が漆器屋区のこれ地図ですけれども、親川さんちです。大体60件かな、70件かな、それぐらいですね。次、具志堅さんのうちですね。具志堅さんのうちは、266家庭のうちの217の中の45件ぐらいが大体具志堅さんちです。その次、中戸さん。中戸さん、これ青い家ですね。これが中戸さんちです。だから、これが40件ぐらいですね。もう一つ、太田さん。太田さんが大体20件弱ぐらいの家です。これを全部合わせると、4つの名前、太田さん、親川さん、中戸さん、具志堅さんで、ほぼ漆器屋の状況が、何ていうんですか、カバーされてしまう。だから、漆器屋に来て、親川さんいます？親川さんちどこですか？って全部親川だよ。ということで、屋号が必要になってくるということになります。これ、昔はだいぶあったんですけど、僕も50歳ですけれども、うちができたのに、分家したというか、本家から分かれたのが40年前です。だけど、うちの名前、屋号がついてないんですよね。その辺が、これを、プロジェクトでやっていきたいと思います。イメージとしては、皆さんと同じような中学生が、各家庭を回って、屋号を聞くと。それでないところはですね、つけてもらうというところです。それをつけてもらったものを、公民館祭りで、ヤンナーの名付け、名前つけましたよってお披露目会をするということです。その後ですね、地図を作るというのが、このプロジェクトの中に入っています。これも中学生にどんどん参加してもらおうと思っています。で、その地図をですね、右の左の方のパネルのようにしてですね、これ、久米島のやつなんですけども、公民館の前、右の地図 A はですね、ここに建てたいですよというところの地図です。写真です。ここに、イメージ図を立てるということになっております。で、効果としては、これ実際の話なんですけども、敷屋の公民館のゲートボール上で、名前は何ねと、白間岬ですと、どこのねと、おばあに聞かれました。そうすると、わからないと、屋号がないんですよ、この人ね。お父さんは誰ね、白間正弘です。正弘って誰ね、わからんさ。この、プロジェクトを実行した後ですね、名前は何ねと、敷屋敏郎ですと、どこのねというと、ここで屋号が出てくるんですね。三男民以上です。おじいおばあは、ね、三男民以上といったらですね、あんたは年上の孫だねという話になります。ですから、このプロジェクトをですね、PTA とですね、親子が一緒になって調べて、コミュニケーションをもっと広めていこう。今、いろんな災害が起きたりしますけど、地域コミュニティがすごく重要になってきております。そういうところですね、皆さんの同じ世代とじいさんばあさん、また親の世代とか、つながるような事業を進めていきたいと思います。そして、すべての住民がですね、敷屋の区に属しているということをやろうということです。いろんな行事が行われている敷屋ですけれども、この屋号を作ることによってですね、もっとコミュニティの、なんていうんですか、共同体と意識、若い人と年寄りの、世代の交流を深めて、もっと、文化的なもの、先ほどの、プレゼンにもありますけども、いっぱい文化が残っているこの南城地区で南城地域ですので、それをもっとやっていきたい。また、他の、国もですね、この屋号を広めていきたいというのが、このプロジェクトの内容になっております。実施スケジュールは先ほど言ったように、夏休みに調べて、10月の祭りで、発表して、1月に除幕式を行います。予算はですね、敷屋の方でも少し出そうと思ってますけども、50万程度、このプロジェクトがいただければ、どんどん進められるなと思っています。皆さん、屋号はですね、一つの文化です。これをもっと広めてですね、これをきっかけに、
他の文化にもつないでいく授業をしていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。これで発表を終わりたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。質問がある方、挙手をお願いいたします。これで終わりだよ。資料に野号のない家には野号を作るってあるんですけど、はい。それってどういうふうに作りたいんですか？ですね、これは、昔どういうふうにつけたのかというのを聞いたんですけれども、ヌートヤがつける部分とですね、元の根っこ、ムートヤという根っこの部分ですね、もともとの自分たちの祖先ですね、祖先がずっと長男系でついてると、そこからもらう名前とですね、で、自分がこういうふうにつけたいという場合もあると思います。で、今回はですね、野号が途絶えてもう20年、30年ぐらい経ちますかね、これ経ちますので、ちょっと新しい野号をついてもいいなと思ってます。何かというと、県外の方から来た人は、何ですか、伊藤さんとか、伊藤屋とかですね、いう野号をつけたりしても面白いかなと思ってます。これは、区会とか祭りの時に、ちょっと、相談しながら決めていきたいなと思ってます。ですから、何ですかね、野号っていうのはね、もっと使えばですね、自分がどこのルーツなのか、だから自分はどういう人間なのかっていう、先祖は誰なのかというところまで行き着く時がありますので、これも中学生の皆さん、自分がどういう人間なのかですね、いうの分かる一つの、なんですかね、勉強の一つになると思いますので、はい。ありがとうございます。はい、どうも。他にありませんか？では、式役のプレゼンテーションを終了いたします。ありがとうございました。